どれだけ涙を流せば本当忘れられない。本当にマジブルーブラッドですよ。それ違う、ラスニエロ。よしきよしき。それラスニエロ。今くれないとかけたんですけど。怖っ。じゃあそんな楽しいハンズアップでサンダーアップ。ありがとう。本当にいい人たちですね。本当に。お前ら一つ言ったけど、ハンズアップち。みんなで手を挙げるうちみたいな。あ、ピストルを向けられた。手を挙げるうち。脅迫。誰がピストル持ってる。はい、ピストル貞治です。だから正直限ってはですね。そろそろ次の曲を聴きましょう。やらかしてすいませんでした。いえいえ、手をだけじゃない、大丈夫。しようぜ。楽しんで帰れよマジあんたなんかマジで。ですね、お誕生日本当におめでとうございます。個人的にもう多分覚えてないと思うんですけど、前あそこですごいこうなんかしんどいなって時にもらった言葉、すごい優しいのかなんかですね、もらった言葉がすごく自分は響いて、嬉しかったです。まあ言葉足らずですね、何のこっちゃ分かんないと思うんですけど、でもあの時もらった言葉がすごく自分は。ありがとうね。ですね。はい、嬉しかったです。じゃああと残り2曲いきます。光という曲。何か意気込みを。もう表情を見てさせてください。もう。貞治だけ。よし。はい、じゃあ。あの日の景色、茜色空に滲んで、一つずつ消えゆく影をただ遠く眺めてる。
Bravo, bravo. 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 Braja, ya se siempre que le. なんか喋らんからさ。サダルもっと喋れ、シャダル。シャダル。お前のこと結構みんな嫌いだからや。ライトマンと一緒にするな。ライトマン。巻き込まして巻き込ましてまあライトマンぐらい嫌われたらもう一番ライトマンさんのこと大好きです。ありがとう。ライトは。一票。ライトは。一票ライトは。俺渡るのこと嫌いだから。もうライトマンさん嫌いです。そんなこんなで最後の曲になりました。聴いてくれてありがとうございます。ライトマンさん大好きです。最後の曲になりました。ありがとうございます。ライトマン好きだったら来たのかね。それはもうやっぱライトマンさん嫌いです。まとめてお前らに捧げてやる。聞けや。お前ら黙っとる。また当選違うもん負けるなサダル。頑張れ清武清武。何を聞いていいのかもわからないですね。あちこちからこうキャッチの